隙間時間を使って効率的に英語の勉強をしようとか、隙間時間を使って英語を習得しようっていうようなことは結構あるんですけれど、実際のところそれで英語を習得できたっていう話ってほとんど聞かないと思うんですよね。そこで今回はどうすれば隙間時間で効率的に英語を勉強することができるのか、そしてまあどうして多くの人がそれがうまくいかないのかっていうことについてお話ししていこうと思います。こんにちは、堂本です。今回は隙間時間で効率的かつ効果的に英語を勉強していくにはどうすればいいのかということについてお話ししていこうと思います。隙間時間で勉強するっていうと、例えば移動時間でリスニングをするとか、空いた時間で本を読むとか、そういうようなことがよく言われると思うんですけれど、実際それでうまくいくっていう人ってほとんどいないんですよね。なんでそれがうまくいかないのかっていうこととか、僕が個人的に隙間時間で実際にどういうことをしてるかっていうことについて今回お話ししていくので、隙間時間をね、上手に英語の勉強に活かして、まあ、英語の能力を高めたいなっていう人の参考にしていただければなと思います。まあ、タイトルとか、まあ、ひょっとするとサムネとかとも今回矛盾することから始まっちゃうと思うんですけれど、そもそも隙間時間だけで英語を勉強して、それだけで英語を身につけるっていうことはできないんですよね。その何かをね、ながらで身につけた経験ってほとんどの人にないんじゃないかなと思うんですよ。自分でこれは自分の能力だぞっていう風に身につけることができたっていう、何かそういう能力があるとすれば、それと真摯に向き合ってきた時間っていうのが必ずあるはずなんですよね。英語の勉強もそれと一緒で、まあ隙間時間だけで勉強しようっていうのと、隙間時間も勉強に費やそうっていうのとでは全く違うんですよ。隙間時間だけで勉強しようとしても、それは積み重ねになりにくいんですよね。英語の勉強に限らず、まあ勉強大体のことについてそうだと思うんですけれど、その英語の勉強って特に積み重ねが重要です。でそれは例えばね、雪が積もるようなものなんですよね。前の雪が消える前に次の雪が降るから、まあ雪って積もるわけですよね。でもそれが消えちゃうと、また積もり直さなくちゃいけないっていうことです。英語の勉強もそれと一緒で、勉強した内容にさらに積み重ねて、さらに積み重ねてっていう風に層をどんどん厚くしていくことが重要なんですけれど、隙間時間だけだとその層っていうのが明らかに薄いので、積み重ねが起こりにくかったりします。なので結局のところ、集中して座学で勉強する時間っていうのは必要になります。空き時間でどれだけ勉強していたとしても、机に向かって文法を勉強するとか、机に向かってしっかりとリーディングをするとか、しっかりと時間をとってリスニングをするとかっていうようなことは結局必要になっていきます。そうじゃないと薄くしか雪が積もらないので、その厚みのあるね、勉強の知識っていうのを得ることができないんですよね。なので必ず座学がまず根幹にあって、その隙間時間での勉強っていうのは、そのプラスアルファだったりとか補強だったりとか、そういったものであるっていう、そういう位置づけとして考えてください。今の話を踏まえた上で、じゃあ何ができるかっていうことなんですけれど、まずよく聞かれるのが、その移動時間にリスニングしたらいいよっていうやつですね。ポッドキャスト聞くのいいよとか、まあオーディオブック聞くのがいいよとか、YouTube 聞くのがいいよとか、これは本当に何でもいいんですけれど、ただポイントになるのは、歩いている時とか運転中の時みたいな、ちょっと自分の中で移動に意識をね、向けなくちゃいけないような時と、例えばバスに乗ってるとか電車に乗ってるとかみたいな、自分でこう移動に対して意識を割かなくていい時っていうのでは、リスニングの仕方が違うっていうことなんですよね。歩いてる時とか運転してる時って、リスニングの方に完璧に耳を傾けるっていうのは、まあ多分無理だと思うんですよ。単純に危ないですしね。なのでこういう時にするリスニングっていうのは、どちらかというと、まあ、聞き流しというか、ずっと英語の音に触れてるっていうようなことだったりとか、イントネーションをなんとなく頭の中にこう染み付かせるみたいな、そういうことを目的とするリスニングだと思うんですけれど、一方で公共交通機関とかで移動中にするようなリスニングっていうのは、そっちの方に結構意識を向けることができるので、例えばしっかりと一音一音聞いてみようかなとか、何を言ってるかっていうのをしっかりと聞き取ろうとか、あるいはディクテーションをしようとか、なんかそういったリスニングの時間になると思います。でどちらかというとこっちの方が重要度は高いと思います。例えば聞きながら頭の中でシャドーイングするみたいに音を追っかけてみるとか、そういったことが、まあ、できるわけですよね。であとは Kindle で洋書を読むっていうのもありだと思います。まあ Kindle に限らず何でもいいんですけれど、要は SNS とかをなんかつい空き時間とかに見ちゃうぐらいだったら、それを Kindle にしちゃえばいいよねっていうことなんですよね。なので例えばこう赤信号で待っている間とか、バスが来るまでの間とか、
友達が来るまでの5分とか1パラグラフだけ読もうとかっていう風にできるような、そういう隙間時間での読書なので、例えば哲学書だったりとか理論書だったりとかみたいな小難しいものっていうよりも、なんか新書寄りのもの、例えば成功するためのタイムマネジメントだったりとかリーダーシップの秘訣だったりとか、そういうような読みやすい本、あるいはどこでやめても次その途中から入りやすい本っていうのを、まあ英語で読むといいかなっていう感じです。あとは目についたものとか見聞きしたものについて英単語とか、まあ英語っていうのを常に考えるようにするっていうことです。日常的にこう見たものとか耳に触れたものとかで英単語で言えないもの、英語で言えないものっていうのを常に探してください。例えばなんですけど、街を歩いていて、でめちゃくちゃ高いビルがあるとしますよね。それを見た時に超高層ビルって英語でなんて言うのかなとか、あるいは例えば日本語のニュースをね聞いていて、領事館にてとかってなった時に、あれ領事館って英語でなんて言うのかなとか、まあそういうようなことです。自分がたまたま日本語では知っているんだけれども英語ではまだ知らない英単語っていうのがいっぱいあるはずです。これは例えば魚の名前だったりとか虫の名前だったりとか鳥の名前だったりとか、とにかくそういったものを毎回しっかりと調べることが重要です。その場で調べられなかったとしても、なんかメモとかに残しておくといいかなって思います。で空いた時間を使って辞書を引いてみるとか、家に帰ってから辞書を引いて調べてみるとかっていうのをするといいです。で慣れてきたら、その英単語単位ではなくて表現単位で言えることを増やしていくといいんですけれど、例えば日本語的にメールの文頭によく書くお世話になってますとかありますよね。あれ英語で言ったら何かなとか、お手数おかけしますって英語で何て言えばいいのかなとか、そのまま直訳していいのかなとかっていうのを、調べるといいっていう話ですね。日本語でよく使っている、ほとんど無意識で使っているようなフレーズっていっぱいあると思うので、お疲れ様ですとかそういうようなものからいろんなものがあると思うので、日本語でこれ言うときに英語だったらどうやって言うのかなっていうのを毎回頭の中で意識する。でそれを調べて自分なりの表現として持っておく、ストックしておくっていうのが重要です。最後に SNS の話がさっきちょっと出たので、例えばなんですけれど、Twitter とかでニュースサイトをフォローしておくっていうのもありかなって思います。ちなみにこれ今話してるのが7月24日で、ちょうど今日、Twitter じゃなくて、X っていう名前になるんじゃないかって言ってるんですけど、一応 Twitter って言っときますね。Twitter でニュースが流れてくるようにして気になったものをどんどん読むっていうようなことです。これは、見出しを読むだけでも結構勉強になることが多いです。その記事本体を読まなかったとしても、その見出しとしてね、Twitter の投稿にある分だけでも結構、こういう表現するんだとか、こういう風に書くんだっていうのが分かったりするので、それを読むだけでも勉強になりますし、それを読んで、この記事読んでみたいなって思ったら実際に読んでみればいいです。ただ、Twitter って自分がフォローしていないアカウントのツイートとかも出てきてしまうので、そのおすすめ表示ではなくて、フォロー中のタブ設定にするとか、あるいはそのニュースサイトをね、まとめたリストを作っておくとか、あるいは英語学習用のアカウントは別に作っておいて、で、Twitter を開いた時に、必ずまずそれを確認するようにするとかみたいな、その Twitter を開いた時に、まず自分で英語のアカウントっていうのが目に入るような、そういう状況を作っておくっていうのが重要です。もちろんニュースサイトだけじゃなくて、例えば政府の要人だったりとか企業の CEO だったりとか、そういった重要人物をフォローしておく、あるいは芸能人とかでももちろんいいんですけど、そういうものを、そういうアカウントをフォローしておくことで、より日常的に英語を吸収することができるような状況を整えることができると思います。というわけで今回は隙間時間で英語を勉強するためにどういうことを意識すればいいのかっていうことについて、考え方と、あと具体的なやり方、僕が何をやってるかっていうことについてお話しさせていただきました。今日話したこと以外にも、例えば英語で考え事をするとか、頭の中で今日一日の予定を英語で考えてみるとか、最近のニュースとか、最近読んだ漫画とか映画とかドラマについて頭の中で独り言を言うみたいに英語で物を考えるとか、最近だとチャット GPT のね、アプリ版が出たので、チャット GPT で今日の予定についてね、何かこう質問をしてみるとか、例えば今日は何か新しいことを学んでみたいんだけど、どういうことを勉強すればいいと思いますかみたいな質問をするとか、なんかそういうようなことをやってみるのもありだと思います。このチャンネルではこんな感じで英語のこととか翻訳のこととか、あるいは英語学習のことについてお話をしています。もしよければまた別の動画か、あるいは配信でお会いしましょう。ちなみに Twitter の英語アカウントのフォローについて軽く説明しておくと、その Twitter 上での英語のアカウントって、英語学習をさせようっていうことが第一の目標っていうよりも、そのバズることが目的みたいなアカウントもあったりするわけです。それこそ Twitter でのマネタイズっていうのはアフィリエイトだったりとか、そういったものが結構多いので、
なのでバズることがね重要だったりするんですよね。でこれ自体は別に悪いことではないんですけれど、要はそのこっちがユーザー側としてバズることを目的としてるアカウントなのか、それとも本当に英語の学習の何かこうヒントをね発信してくれてるのかっていうのをしっかりとこちら側で判断する必要があります。バズることを優先しているようなアカウントの発信って、こう極端な物言いだったりとか簡略化しすぎた内容であったりとかっていうようなこと、あるいは根拠に乏しいまとめであったりするようなことがすごく多いので、なのでこれなんかバズろうとしてるなみたいな感じを感じたなら、そのアカウントではなくて別のアカウントをあの勉強の主軸とした方がいいみたいなところはあると思います。でもまあそもそもツイッターやってるだけで英語の勉強が成り立つわけがないので、あのそこはあくまで補助的なものとして位置づけるのがやっぱ重要です。本日の動画は以上となります。長い間ご視聴ありがとうございました。それでは皆さんご自愛ください。